台風17号の情報についてお伝えします。台風17号ですけれども、現在の位置、今後の進路を確認していきます。台風17号は8日15時現在、南シナ海にあって大型で北にゆっくりと進んでいます。中心気圧は994ヘクトパスカル、最大風速は18メートル、最大瞬間風速は25メートルです。この後、海南島付近から徐々に西寄りに進路を変え、ベトナムからラオスの方に上陸するものとみられています。こちら、日本への直接的な影響はありません。以上、台風17号に関する最新情報をお伝えしました。最新の台風情報はウェザーニュースのアプリもご活用ください。